こんばんは。前回の続きからやっていこうと思います。ではやっていきます。おお。お、あるある。回復？でも今、前回の続きだからない状態からスタートなんだ。できるじゃん。スタンゲージがある。敵を素早く連続攻撃するとスタンゲージが溜まり、いっぱいになると敵がスタンする。おお、なるほど。素手攻撃ね。これか。あれ？どうするんやって。あ、これか。スタンができるんじゃない、これで。うわお、すごい強烈。まだいる。素手にしたらね、盾が使えなくなっちゃいますね。その代わり、あのスタンがたまんない、これだと。たまりやすい、これだと。掴む。グロい。行こう。ん？どっち？あ、こっち？助かる。いるわ。ん？敵をロックオンする？あ、これか。左右で。あ、これで変更できるってこと？ん？あ、こういうことね。おりゃ。よっしゃ、今だ。すげえ。えぐい。飛んじゃい。盾出たな。あ、筋でも盾で守れるんだ。あ、じゃあいいじゃん。これしかないのかな、モーションは。えぐい。違う、モーションが見たい。これしかない。しょうがない。お、なんか出てきたよ、また。なんだろうね、ちょっと怖いから。ちょっと武器出しちゃう。強いよ。なんこれ、攻撃が効かない敵もいる。ああ、なるほど。ということは素手じゃないとダメなのかな。おりゃ、素手。あ、違う、モーションが。これ怖っ。森の雰囲気が違うって言ったでしょ。口を閉じてろと言っただろ。薬草とかないのかな。これ何、どうすんの。斧を投げる、長押し。ちゃう。どうするんこれ、ここか。優しいとこもあるな。なんでファイアトロールがいたんだろう。ドラウグルが家のそばに来たこともなかった。それにあの皇帝やつは何なの。わからん、もう黙ってろ。じき家に着く。中に入れ。
るほど。この灰をも山の上に持っていくわけね。やったことないんですけど、ちょっと読んだんですよね、説明を。お父さんとあの男の子と二人で。暗いこの家。我を失ったな。だって死ぬかもしれなかったんだ。カッとなることもあるでしょ。怒りは矛にもなる。己を律し使えばな。お前にはできん。ひとたび最近は発作も起きてない。もう治った。そうか、撃ってこい。叩けってこと？やれるものなら。いた！何？もう一度。なんで叩くの？遅すぎる。もう一度。やめてよ。弱い。ダメだ。まだだ。やめろって。来い。うん、危ないよ。その怒りに染まってはならん。険しき道なのだ。いいか、アトレウス、お前にはまだ無理だ。今のは？静かに。おい、出てこい。もう隠れても無駄だぞ。いるのは分かってんだ。誰なの？知ってる人？そしてお前が何者なのかもな。隠れろ、床下だ。急げ。でも床下には行くなって。誰なの？分からん。何しに来たの？さあな、入れ。いや、この男の子いた方が結構。少し聞きたいことがあるだけだ。誰も血を見る必要はねえ。弱そう。ああ、意外と小さいな。いや、お前だろ。だがお前で間違いない。故郷を捨ててきたようだね。何の用だ？おい、それは俺が言わなくても分かってるんだろ。ここにお前の求めるものはない。立ち去るんだな。お前らは俺たちよりもはるかに優れてるんじゃなかったのか。実にご立派で頭もいいんだろ。なのにこんな森の奥で隠れてやがる。腰抜けのようにな。後悔することになるぞ。後悔させてほしいもんだ。あ、殺していいっすか？殺していいっすか、こいつを。今すぐここから立ち去れ。いやいやいや、殺したいっす。それなら俺を殺すしかないんじゃない。あ、ありがとうございます。やっちゃいます。やれよ。はいはい、はい、したね。はい、よいしょ。はい。愚か者が。嘘でしょ、こいつ。どういうこと？なんかあんの？嘘でしょ。強いじゃん。どこにあんな力が。見せかけか、これ。まったく、お前は期待外れもいいとこだな。じゃあやるか。
マジか。ああ無駄だ。なんだ。嘘、避けた。嘘でしょ。強いねこいつ。うわお。嘘でしょ。いや結構本気なんですけどね。いや来た。体にね、ゲージがどっから来たか出るんですよね。強い。来た。なんだこいつ強いじゃん。体にね矢印が出るんですよ。うそ、ガードしたのに。さっさと入っちまえ。痛いのを失ってさ。ベッドが2つある。強いこいつ。完全に触っちまったか。あだだ。誰をかくまっている。なんなんだこいつ。トロイ、おいぼれめ、水がらずに来るべきじゃなかったな。嘘でしょ。もう一回やんのか。うるさいやつだ。ガードもできない今。言わねえのか。ならいい。あの家にかくまってるやつに聞けばわかるかもしれねえな。さあ言え。すごっ。誰をかくまってやがる。だからつまらねえんだって。
すげえな。ガードしたんだけど。嘘でしょ。ガードが効かないっていうのはきついわ。嘘でしょ。強い。だからつまらねえんだって。何を隠してる？お前本当にバカだな。強いよこいつ。あまりにも強いからノーマルやめてイージーに変えました。全然違うな。うわ強い。何があるんだ。すごいよね。いやもう殺すしかないよこいつは。何するか分かんない。すごっ。これで死んだのかな。まだ生きてるような気もするけど。イージーでこの強さもんだもんな。すごいよ。いるんじゃないの。いないのこれ。やっぱり。すげえなこいつ。オーディンによこされた時答えを聞きに来ただけだったが、お前完全バカれたひでえじゃねえ。だがお前がいくらあがこうが俺は諦めに覚悟しとくんだな。あと最後に一つ、みんなあなた個人でよく聞け。俺は痛みも何も感じねえんだよ。怖い。あ、登れるんだ。すごい。やってみて分かっただろ。お前が何しようが俺は倒せねえ。争い自体無意味なのさ。お前のそのあがきがな。こうしなくてもよかったんだがな。哀れだな。くそ。お前は勝てねえんだよ。倒して。何も聞かねえんだ。だがお前は痛みに耐えて必死に歯がいてやる。俺は兄貴とは違う。俺の望みを素直に聞いてりゃこうならずに済んだんだがな。だがもう遅い。しまいにするか。お、まただ。お前に俺は倒せねえ。強いよこいつ。イージーだよ今。
あの体に矢印みたいなのつくじゃないですか。それで多分敵がね近くにいたら赤だと思うんですよ。でどっちの方向から来るかは、うわ強い、無理だよこれ。来た、来てる。ジャンプしたいんだけどね。どっち？あ、違う。強いよ。強い。うわー、やられた。息飲んで止めないと無理でしょ、これはもう。いや、これでも死なんじゃない？いやいやいや、復活するかもよ。イージーですよ、イージーノーマル強すぎたから。これでこの強さだもん。ああ。やつは何者だ。私を知っていた。過去も知っているのか。なぜ今になって見つかってしまったのだ。フェイ、どうすればいい。お前の位牌を山頂で巻くなど、我らの息子にはまだ無理だろう。これ過去の作品一切やってないから、やっぱちょっと分かんないとこありますね。私とて同じだ。お前なしで息子と旅ができるのか。だがここに残ることもできん。音がして、だから僕大丈夫？心配するな、来い。荷物をまとめろ、出発する。まだ早いって。ああ、
そうだ。だがもう行くほかない。だよね。やってみせろ。わかった。今回はここまでにしたいと思います。次回は続きからやっていきます。ご視聴ありがとうございました。